はい、皆さん、どうもこんにちは。コートン JP でございます。はい、つわけでこんな感じでエプロンの格好でございます。イエス。はい。まあ、つわけで今回何をやっていくかというと、まあ、このエプロンの格好の通り、料理動画です。料理動画って言っても、まあ、これまたね、料理の基準っていうのが難しいんですよ。はい。かなり前に作った、冷凍餃子とか、なんかいろいろ浜松の餃子作ってみたとか、いろいろやってますけど、今回に関しては一応気まぐれ動画みたいな感じになってますけど、まあ、それ以外にツッコミはしないでください。それ以外にツッコミはしないでください。まあ、つわけで今回料理をやっていくんですけど、まあ、さっきの続きですよ。料理の基準っていうのがとりあえず難しいんですよね。はい。何をして料理っていうのか。はい。本格的にもう小麦粉から、例えばうどんでしたら小麦粉からこねて料理っていうのか、もう料理の基準っていうのが僕的にはよくわかんないんですけど、とりあえずなんか自分で作って、適当になんか作って食べたら料理ってなるかなって思ってるので、うん、料理って基準が難しいので、まあ、あくまで自炊って形で、個人の料理っていう形で、はい、今回作っていこうと思って、作っていくっていうか、ほんまに大したもの作んないんですよ。サムネみたいな、うおーってなった人、いるかわかんないですけど、いるかいたら嬉しいんですけど、まあ、いたら嬉しいって程度でやってますけど、まあ、今回料理をしていくわけですけど、今回何を作るかというと、焼き豚丼でございます。はい。焼き豚丼でございます。これカメラ画角難しいんですよね。どうしても、これ以上白くならない。はい。うん。僕一番ここまで下がって、うん。この画角ですからね。はい。すごく画角調整が難しいんですけど、まあ、今回焼き豚丼を作ったわけですよ。で、なぜ焼き豚丼を作ろうかと思ったのかというと、まあ、クソ単純ですよ。はい。これ、焼き豚が余っちゃってるからです。はい。たまになんか焼き豚食いたいなと思って、食いたいなと思って買ってたんですよね。だけど、ほっといてしまって、今日の朝方に、朝ぐらいに、とりあえず温めて食ったんですよね。はい。単純おかずとして、はい。丼じゃなくて、ただのおかずとして食ったんですよね。はい。ですけど、まあ、今日撮影日いつかわかります？ 3 月4日ですよ。3月8日ですよ、8日。8日じゃなくて8日ね。はい。8日なんですけど、はい、見てください。はい、賞味期限が3月8日までと。はい、どうしてもこの量ね、残り食わなくちゃいけないんですよ。しかもぶっちゃけ焼き豚高く、安くないですからね、これタレ付けじゃなくて、生っていうか、調理済みの切ったやつですけどね、はい、吊るし焼き豚ですけど、安くないんですよね。はい。ですけど、まあ、さすがにこの量をどうやって食おうかと思ったら、やっぱ丼しか思いつかなかったわけですよ。で、丼の方法ですけど、めっちゃ単純です。まずこれを温めて、で、丼のご飯にご飯持って、その上にこれを並べて、ソースぶっかけて食う。たったそれだけです。だけど、それだけじゃどうしてもね、まあ、メインとしては、すごくボリューミーやし、美味しいと思うんですけど、どうしても、つまらないので、まあ、野菜として、もうキッチンやってる時点で、これまた料理っていうかわかんないですけど、はい、ミックス皿付きで。といったら、卵ミックス皿じゃなくて、まあ、卵を焼いて、卵乗っけて、ってだけの話です。はい。それが今回の動画の趣旨。うん。ただの、ね、なんか料理って呼べる部分です。はい。一応まあ、詳しく説明していこうなと思うんですけど、まあ、僕の料理っていうのは正直つまんないものです。はい。まず、フライパン。つかみにくいのにつけますんだけど。はい。これ。はい。なんか色変わってません？はい。知ってるかな？どこまでね、このフライパンがね、前のフライパンが登場したのか、いつのなんか話なのか、浜松餃子の時に確か登場してるはずなんですけど、じゃあ全然覚えてないですけど、はい、これ新しく買いました。はい、こちら、アイリスオヤマさんのフライパン材でございます。こういう感じね。はい。取っ手が取れるフライパンです。で、これですけど、これ実は前のね、やつ使ってるんですよね。はい、このキッチンって書いてあるやつありますけど、実は原稿だと持ってます。原稿でかついてきたやつ持ってるんですけど、これですけど、これすごく使いにくいんですよね。はい。硬い。とりあえず硬い。そして見た目なんて正直あんま気にしないもんなんですけど、どうしてもやっぱり安っぽい。どうしてもチャッチくなっちゃうんですよね。はい。こんな感じで。うん。構造的にもなんか、日本語の文字が少なくなって、どうしても、なんか丸投げ感。中国の人に丸投げ感がすごくて、ちょっと僕的には前のやつの方がデザイン的に好きなので、こっち使ってますね。ちゃんと日本語で書いてあるからね。はい。閉めるとか書いてあるので、はい、閉めるとか書いてあるので、どうしてもやっぱこっちの方を使いたくなるかなと思います。といっても、まあ、こういう感じでパチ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 しすぎて、だいぶ緩くなっちゃったんですけどね。そういう面で言えばこっちの方がしっかりなると思うんですけど、まあどうしてもやっぱりこういう感じで英語見えるかな、見えるか分かんないですけど、どうしても英語ばっかりになっちゃって、つまんないものになっちゃってるので、
しかもここに出っ張りあるんですよね。ここに出っ張り、はい、これぶっちゃ絶対日本人には貼ったと思うんですけど、この出っ張りあるので絶対ここになんかつけるもんやろって僕はもうですよね、うん、どうしてもやっぱアリス小山さんのオリジナル製品だよっていう感が薄れちゃってるものになっちゃってるのでね、うん、正直僕も最初にティファール買おうと思いましたけど、まあアリス小山さんのやつで十分満足しちゃったんで、アリス小山さんやつって感じですね。炊飯器は満足しなかっただけですけど、それではまあ早くこの辺にしてやっていこうと思います。はい、というわけでここからはナレーションに行きます。まあ理由としてはいつも通りのことなんですけど、まあマイクの方に大量の IH のノイズが乗っかっちゃったせいで、まあそれもあって、ナレーションに行きます。さて、調理工程の説明ですけど、最初に IH の電源を入れて油を焼きます。まあ料理としては当たり前で、ちなみに火力は最大やってます。で、その後フライパンが温かくなり次第、卵を乗せます。江戸ではくっつけて、黄身が崩れてしまってますが、すぐに全体を混ぜ合わせるのでどうでもいいです。泣きそうです。で、ある程度焼けてきたら、塩コショウを加えます。ちなみにハウス食品さんのやつですね。で、別に何もかけてない、かけてもね、うん、別に何もかけなくてもいいですが、ドレッシングだけじゃ味気ないのでね、はい、で、しばらく混ぜ合わせたらお皿に盛って取り合わせの完成ですね。後ほど、ドレッシングをかけます。さて、メインの焼き豚ですが、器に盛って電子レンジで700ワット2分30秒加熱します。まあ映像では3分を強調してますけど、まあご自身に合わなかったって感じですね、単純に、はい。で、温めた後、一度別の皿に移して、映像では皿ではなく元の容器に戻してますけど、まあ言い方的に皿の方がいいでしょう、はい。で、その後丼にご飯盛ります、はい。で、量は正直適当です。まあある程度良ければいらしたしありって感じですね。で、あとはいい感じに盛り付けて、完成できたいところですけど、ここで焼き豚で微妙に足らずにご飯が見えてしまってます。普段の料理でしたら正直どうでもいいんですけど、今回はどうしても美しく見せたいという思いがあるので、まあ緊急で先ほどのミックスサラダ、盛り付けてごまかします。というわけでとりあえず完成ですね。後ほどまた、さっきのドレッシングと同様、ミックスサラダ同様、ソースはそちらの方でおかけします。あれかけます、はい。というわけで、寝起きです、はい。早速やっていきますけど、早速ここから今からデミグラスソースを届かせていきます。こういう感じでね、はい、はい。本当は照り焼きソースかけたかったんですけど、まあなかったので、デミグラスソースという形ですね、はい、はい。次にドレッシングですね。ちなみに健康なやつ使ってますけど、特に理由はないです。単純にやっぱ頻繁にてサラダ食うってわけじゃないので、ちっちゃいやつでもいいって感じなので、ドレッシングです。カロリーの低いやつ使ってます、はい。完成でございます、はい。何回よいしょ、はい。というわけで何回いろいろ予定が狂いまくった、はい、はい。すっごくこれ状態、この画角じゃすっごく見づらいけど、うん、サムネこれにしよう。少し美しく盛ろうと思って、どうしてもサムネ映えってのちょっと今回、ね、料理やからね、一応気にしてみようかなと思ったんですけど、今食べるシーン撮ったんですけど、横側のピンマイクぶら下がったまんまだったわ。うん、音どういう感じで撮れたんだろう。うん、まあというわけでちょっとさっき箸取りに行ってサムネを撮影し直したっていうで、今少し食べちゃったという動画です、はい。シーンです、はい。というわけで再度食べます。ぐちゃぐちゃの鳴らさないんですけど、カメラマイクをね真正面に近づけちゃってるからどうしても聞こえちゃうんですけどね、まあ、頑張って出さないようにします。うん、でも意外と合うね、意外と合う。ぐちゃぐちゃの抑えられたいかな。うん、まあ正直味の感想より撮影の方を優先しちゃうっていう、うん、たまには撮影を優先しなくちゃね、はい。
そしてやっぱりなんかボリューミーすんごいボリューミー、普段こんなにボカンって盛らないですからね。今回動画用にしてのため、今回動画用に撮影しようと思ってこんな感じ持ってますけど、普段こんな感じ盛らないですからね、お弁当みたいに。うん、サラダに関してはこういう感じでやってますけど、うん、こっちに関してはそんなね、丼の上にサラダ乗っけてってのはこういう感じで別に盛らないちゃいますからね。わざわざサラダ2つも用意するとか。すいません、思いっきりぐちぎりすぎた。はい、味に関しては美味しいんですけど、ガスバーナー欲しい。まあやっぱり直火で焼いた方が絶対に欲しいってのは分かってる。てか食ったことあるし、うん食ったことある。皆さんも食おうと思えば食えますよ。はい、ローソンさん行ってください。うん、といっても一部ローソンしかやってないけど、まだ全国展開にはまだしてなかったはずなので、まだ一部展開って感じだと思いますけど、うん、直火焼きスライスだっけな、はい、直火焼き弁当だっけ、なんかそんなあったはずなので、うん、それの方がやっぱ美味しい。うん、てかソースが違うからね。うん、あっちデミグラスじゃなくて照り焼きソース使ってるんで、まあ一応サラダに関しては味分かってますけど、一応食べましょう。ていうか美味しいって言ったけど、そのシーンやっぱカットする。やっぱマイク離した方がいいわ、これシャキシャキ感どうしても伝わりすぎてしまう。やっぱこれ安定の美味しさですよ。はい、うん、やっぱ卵とサラダ普通に全然ミックスサラダ合う。うん、普通に食べても卵の味しかしないんですけど、そこにサラダのシャキシャキ感加わって、であったかい卵のあったかい感じがね、いい感じで混じってすごく美味しいです。うん、メインこっちなのに、こっちの反射が、まあ料理としてはこっちがメインですけどね。うん、こっちに関してはただぶっかけただけですからね。一応照り焼きソースとこれ合うのか試してみよう。うん、試したことなかったからね。このミックスサラダとデミグラスソースの相性が最悪ですね。別に食べれないってわけじゃなくですけど、美味しいって言われればそうではない。美味しいって言われればそうではないっていう感じで味です。はい。まあ、こんな感じで今回はね、お久々の、料理動画終わりにしようと思います。それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイオなら最後。もう使ってるよ今日。